底面での圧中心と身体重心が直接 CPG のステップ運動による選択的な変異は外乱での過剰変異による反応ステップとは異なっています。 CPG 方向でのかかと接地はすごく重要な役割を占めていまして、かかとから作っていくことで前脛骨筋が遠心的に引き伸ばされる機会が作られます。 COG がつま先をしっかり越えていく